Previously on trip of Asakusa, Kettering planned to go to Asakusa to introduce Japanese culture for foreigners, but he had no idea, so Michi felt dissatisfaction. They met Filipino accidentally, the Filipino work at a call center. They found the call center is next to an English school where Michi and Kettering had studied English before. 俺らが留学してた学校の隣のコールセンターに働いてた。学校のすぐ隣。あっちから来たりこっち来たりするよね。ケロリンナイスプレーやった今。そういうことするからね、やっぱりね、彼は持ってるんですよ。いや、よかった。本当わざわざ岐阜から出てきてさ、3時間しか撮影しないとか言って、ノープランですとか言われてさ、ぶち殺そうとかだった。あれよくね、中華料理。中国の中華と日本の中華が違うっていう。ランチやっとる。何も揉めてんの。めっちゃ睨まれてたけど。いや、中国の方はああいう感じです。で、3時までで全部終わりって。中国の方強いね。モスバーガーあるわ。モスバーガーってさ、外国にあるの？ないよね。モスバーガーですね。マクドナルドとライバル関係にあるファーストフード店ですね。林くんさ、ずっと撮影して撮影しますよ。休んどるやんか。楽がないんですか。とにかくたくさん動画作らんとあかんねえでさ、休まんといてよ。怖いんだけど。怖い。嘘。それなんか笑いになる怒りと笑いにならない怒りだったら別に笑いにならない。どうしよう。優しいんだよこの話。優しい。確かに優しい。どういうこと？優しいんだよ。俺に怒られた。いいやつなんだよ。それわかるけど、それとカメラ回さないのはどういうことか。頑張ったもん。